スイングエゴチェック。今回はフィニッシュ時の体幹の姿勢をチェックしてください。フィニッシュ時の体幹はこのように左足の上から頭までほぼ一直線、いわゆる相型のフィニッシュになります。例えば右肩が突っ込んだこのようなフィニッシュになっていたり、右肩が下がって回転するこのような逆 C 型のフィニッシュ、このようなフィニッシュになっていないかチェックしてみてください。フィニッシュは相型です。ぜひチェックしてみてください。